年リリース記念公開生放送、桜学院がニコニコ本社にやってきた。さあさあさあ、生放送でお送りいたしておりますけれども、私本日の MC を務めます桜学院担任の森林でございます。よろしくお願いいたします。はいはいはい、もうね、このスタジオにはですね、すごいこの父兄の皆さんがもうすでにね、僕の前説でガンガン温まった父兄の皆さんがですね、もうこれ盛り上がっていてくださいますけれども、ここからの1時間はですね、新たに完成した池袋ニコニコ本社地下2階のイベントスペースから生放送でございます。そして10月22日にファースト DVD シングルハートの星をリリースした桜学院の生徒たちとともに番組を盛り上げていきたいなと思っておりますので、早速ですけれども、もうね、呼びますよ。いいですか。嫉妬するんです、僕の拍手より小さいと。 あいつらはね、皆さんお願いしますよ。それでは桜学院の生徒たちです、どうぞ。皆さん、はい、皆さんこんばんは。私たち成長期限定ユニット桜学院です。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。な、結構ね、いかついメンバーたちですね、僕の中ではね。そうですか。どういう意味ですかね。もうその感じの手強いメンバーが揃ってるというね感じでございますけど、じゃあ一人ずつ自己紹介のお願いします。はい、中等部3年トーク委員長の野津井奈々です。よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、中等部2年の磯野理音です。よろしくお願いします。はい、中等部1年の倉島沙羅です。よろしくお願いします。はい、小等部6年の岡田めぐみです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。というね、メンバーでお送りしてますけれども、まあ、一応このね、ここにいる方々はみんなご存知だと思うんですけれどもね、初めてこの、ね、放送を見てる方で桜学院を知らない方もいると思いますので、どんなユニットなのかちょっと教えてもらっていいですか。はい、うん、桜学院は学校とクラブ活動をテーマに活動していて、中学3年生になったら卒業してしなきゃいけないというルールがあるんですけど、それまでにいろいろな分野で個性を表現していく成長期限定ユニットです。すいません、めっちゃ噛みました。いや、認めたね。多分森先生の方が噛んでるから大丈夫。森先生一度も噛んでません。今日調子いいんですから僕は本当にね。さあさあさあ、ということでですね、今回みんなに集まってもらいましたのは他でもありません、今日はですね、10月22日ファースト DVD シングルハートの星のリリースを記念したニコニコ生放送でございまして、タイトルがね、ハートの星リリース記念公開生放送、桜学院がニコニコ本社にやってきたでございます。ウェーイ、はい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 。でね、今回はまあまあ野津とね、磯野はもうちょっとね、こういうのもやったことあるかもしれませんけど、だから転入生の2人はもう初めてですよね、こういう、はい、大丈夫ですか、岡田とか事故らないですか。大丈夫です、大丈夫です、今日は大丈夫です。いやいや、何回大丈夫なんですか、本当にね。こいつでも汚いんですよ、岡田ってやつは ね、なかなか汚くて、もう本番の前昨日、ね、だから違うの。いやいや、来た、いやいやいや、ね、学院、いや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 、森先生、本当ダメだからね、もうやばいやばいやばい。何、俺生放送でこいつを処理する自信がないですよ、本当に。いや、でもね、学院祭の時もなんかすごい緊張すると、俺も緊張してたんだけど、私、森先生より緊張するんですよとか言いながらね、桜デミー賞ですごいパンチを繰り出すというですね。だから違うんです。お前すげえハードル下げてきただけじゃねえかというね感じで。そしてもう倉島、はい、どうなん、自信ありますか今回は。ないです。倉島っていうのはまっすぐなやつなんですよね。こうあざとさゼロでお送りしてるんですよ、倉島っていうのはね。なんかね、もう振ってもこう結構素直に返してくれてね。どうでしたか、うん、この会場を見た感じの今の気持ちは。なんか、うん、イメージしてたのと違う。お前の中ではどんなのをイメージしてたんですか。なんか、うん、なんか
なんか入ってきた時に白い机があって椅子があるって思ってたんですよ、うん、どこの面接会場なんだろう、ええ、そう本当に面接会場みたいな感じだと思ってて、あ、府警さんからじゃあ倉島さん、あの青年学校から教えてくださいみたいな、そんな感じだと思ってたんですよ。そんなイベント何が楽しいんだろうな、本当にね。まあでもまあちょっと緩やかなね、和やかな感じでね、ほっとしたということで、うん、さあそしてのつとね、磯野も先輩として転入生を盛り上げてほしいんですけど、どうですか意気込みは。うん、頑張りますよ。いや死んでない目がなんか二人元気ない、どう。いやありますよ元気は。あ、そうなんですか。めっちゃあります。でもこんな近い距離で府警さんと会えて、うん、本当にすごく嬉しいです。そうだね、うん、あと府警さんとなんかこうやって話す機会とかあんまりないので、うん、なんか嬉しいなって思います。はいはいはい、ね、あともうこのねコメントの方もたくさんこの皆さんのためにね送られてきてるんで、もうこの方々にもいろいろ反応ねしていただいて、リノン落ち着いたなと。落ち着いてます、はい。リノン、そうなんですよ。多分この前にあのね、これ今生放送だけど、その前に再放送とかをやってたんですけど、その時の磯野がもう あれですよね、2年前ぐらいの映像がずっと流れてたんですけど、あのオーディションの時の映像を流された時ですよね。そうとか、もうあれいいです。あれいいですよね。あれと比べると最近だいぶね磯野が落ち着いててね、頼もしくなってるわけなんですけれどもね。さあ早速なんですけれども、ちょっとこの前のね、一昨日終わりました桜学院祭2014の話をちょっとね、みんなに聞いていきたい。ちょっとじゃあ軽くあの座っていただいて、はい、はい、もうちょっと岡田は無理な、ね、高さかもしれませんけど。はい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 ね、まあ、10月25日と26日、ね、六本木の EX シアター六本木で、行われました桜学院祭、はい、ちょっと噛みましたよね。ダメなんだよ、いちいち拾ってたらお前それずっと10回ぐらい噛むんだから俺はもう本当に。どうでしたか、それぞれやってみた感想とかはありますか。なんか、うん、その桜学院はメンバーとスタッフさんと卒業生と府警さん全員合わせて桜学院なんだなっていうのが改めて感じられた学院祭でした。おい、何なんだよお前の。なんかリノン中2になってからさ、すごいさ真面目になったよね。いや真面目なんだよもともと。何のつは気に食わないのそれが。なんか、うん、今まではユナノがちょっとね、うん、ちゃんとした人だったから。いや違う、ユナノが今までは偽優等生だったんですよ。いやいや今もだいぶ偽優等生よ。だいぶ黒いねのつが出てきてますから最近はね。はいはい、ちょっとねお金事情とかね。なんなんだよ。そうなんですよね、学院祭でね購買部の出し物というかね、はい、がお金が足りないっつって、うん、あの生徒たちにも、うん、あの府警さんたちにもねお金をせびるというコーナーがあったわけですけどもね。はいはいはい、岡田とかはどうでしたか。学院祭は歌とかダンスとか、うんしかやったことないライブ、うん、だで寸劇とかしたのが初めてだったので、うん、なんかすごく楽しくって、あのおじさんのハゲヅラかぶってやったのが小屋ジブをねやったんだよね。でも本当すごい楽しかったんですよ、うん、でしかもなんか歌ってる最中とかも府警さんがたくさんの元気とかパワーもらって楽しかったです。あーよかった。ただあのこれまあ一応僕がねいろいろまあああいう寸劇とか演出的な部分をやるんですけど、こいつ全然セリフ覚えないんですよ、うん、こいつアドリブがひどくて書いてあるまあまあね台本あるまあ台本つってもだいぶ結構フリーなあの感じなんですけど、もう自分のコーナーが長い長いな。で自分の大事なセリフになると言ってこないっていうね、スンってしてるパターンが多い岡田でしたけどね。でも今年のさ転入生ってなんか2人ともすごい気も座ってないですか。なんか本番にすごく強いなって思って、なんか一番驚いたのが、うん、めぐみがあの転入式の時にいきなりアドリブを入れてきたんですよ、うん、ね、入れたっけ自己紹介の時に。自己紹介の時に、うん、なんか先輩に追いつけるように頑張りますみたいなことをリハとかでは一切言ってなかったんですよ、はいはいはい、それをいきなり言ってたからすごいなって思って。言ってたよそういうこと。いやいやいや、お前ずるいな。なんかこう出てるところではもうずるい先輩みたいな感じでね、のつのせいにしといて。倉島と、あ、そう、二人の関係ってどうなの？仲良しなの？転入生同士。え、ほんとずっと仲良しだったのね、チョンの時もね。そう、倉島のそういうコメント怪しいんだよ、お前。お前、お前オーガの、この人はね、ほんとオーガのことを尊敗、あ、尊敗なんだ。尊敬ですよ。噛んだ噛んだ噛んだ、うん。
まあ、尊敬する先輩略して尊敗ですけども。あ、なるほど。尊敬してるとか嘘でしょ、本当めっちゃ噛みすぎとかで、いやいや、ね、お前それを拾わなくていいんだよ。尊敗って書いてある。派手にやりました。流行らせてんだよ尊敗を。本当に王が尊敬してんのお前。してますよ。ねえ、その、うん、俺もそれさ公開授業の時に聞いて絶対してないなと思ってね、あれ、あの古文キャラみたいなの、あの2人が尊敬してるのはユナノなんですよ。いやいや、お前が言ったら信用できねえよ。これリアルにちょっと聞きたいわ。誰、あの倉島が桜学院の先輩で一番尊敬してるの誰の。やっぱりみんな。出たー。汚ねえ。汚ねえ。そういうとこある、お前。ええ、だってみんな優しいし、うん、でもまあね、あの普通こういうとこのつっていうところだけど、言わないあたりがね、のつは1位じゃないっていうのは分かりましたね、多分ね。つじゃねえよ、お前。岡田、これ岡田お前一人だけ挙げてくださいよ。え、尊敬す、一番尊敬してる先輩。え、ゆなのちゃんってやめなさい、ほんとに。でもちょっと、ゆなのちゃんはこの間の公開授業でお団子のとこにあのセンス2本刺してて。え、ね、それがどうかした。え、なんかちょっとなんか、みたいな感じが。ですよね、ですよね。え、でも、ゆなのちゃんは尊敬してるんですけど、うん、うん、うん、はい、はい、もうこれ終わりです。おりゃー、ね。まあじゃあ、のつ以外ということでよろしいですね。あ、違うんです、違うんです、公式コメントがね。あ、もうさらちゃんと一緒でみんなです。みんなですね、すみません、聞きづらい質問ね。さあ、それでは、じゃあここでですね、皆さん待望お待ちかね、10月22日リリースのファースト DVD シングルハートの星をですね、 PV ではなくてこの前の学院祭で行われたライブ映像をちょっとご覧になっていただきたいと思いまして、その前にですよ、はい、実はね、ものすごい嬉しい報告がありまして、あの、はい、こちらのですね、はい、ハートの星なんですけど、音楽 DVD オリコン週間チャート第3位に入りました。ありがとうございます。これがすごい、ありがとうございます。よかった。これ学院祭でめっちゃ購買部でね、いろいろ宣伝しといたんですよ。だからね、うん、こう、もうお前の手柄じゃねえわ。もうなんで、もうこれやめなさい、いい加減に。本当にでもね、すごいですよ。1位がキンキキッズ、お2位が浜崎あゆみ、おそして3位が桜学院というですね。おすごい。これはなんかね、M ステとか見るとざわつく感じですよね。なんだこの感じはっていうね。なんかすいませんって感じですね。ね、どうですか、磯のこの今の気持ちは。いや、もう嬉しいですよ。嬉しい、なんか美味しいものを食べさせてもらえたらいいなって思います。そうだよな、そのために頑張ってる部分もあるな、はい、もうな。さあ、ということで、じゃあ早速そのライブ映像なんですけど、見どころを誰か話してもらってもいいですか。はい、うん、今回ダンスで普段あまり使わないポンポンを使っているんですよ、うんうんうん、そしてですね、ハートの星の感想で桜ってみんなでローマ字をポンポンを使って作るところがあるんですけど、うんうん、そこを結構練習したので見ていただけると嬉しいです。はい、それでは皆さん曲紹介お願いします。はい、それでは見てください。せーの、ハートの星、どうぞ。あ、すごい、ハートを繋げたら、キラキラ輝く星、夢見るこの想いは
決まってる決まってる。あ、パチパチ。ねえ。見てすごい。ははははは。すごいライブ。ねえ、ゆななかさん、パチパチのことはははは。違うんだ。え、待って待って。え、これって888って書いてパチパチって読むの？そうですよ。そういうことか。そういうことか。そういうことか。磯野以外全員分かってなかったの。意外と疎いね。なんかずっと888って言ってるから、なんでだろうと思って。おばさんじゃねえかのつ、お前本当にそんなもんね。さあ、ということでご覧いただきましたのは10月22日リリースのファースト DVD シングル桜学院ハートの星のね、学院祭のライブ映像でございましたけれどもね、はいはい、いやでも本当この皆さんのねコメントこちらでずっと見ててね、うん、もうのつが褒められるたびニヤニヤが止まらないというですね。イツネス何出た、イツネス。そうだこ、だってあれはイツネスって読みますよ普通に。いや iTunes をね、え、だってイツネスと読む。 Google で検索してたらちゃんと出てきたんですよ。いやいやいや、え、お前 Google さんを敵に回すのやめてくれよ。でもね、 YouTube も4つ目で出てくるよね。まあまあそれはね。あと白栄先生を白栄先生ってずっと言ってましたからね。ノッツはね、白栄先生がかわいそうだよ。すいません、磯の白栄先生大好きだからな。入りたいからな、はい、さあでは本題に戻ってこの企画に行きましょう、はい、お願いします。せーの、サラとめぐみのこと。せーの、わかってんの、モテ入生って言わせないぞ。おさあね、かつてないちょっと緩いタイトルコールでございましたけども、最初の企画はですね、サラとめぐみのこと分かってんの、もう転入生って言わせないぞということで、こちらにご用意いたしました素敵な風船爆弾を手に桜学院に関するクイズに答えてもらいます。これね、クイズ全然素敵じゃないですね。いやいや素敵でしょう。あの、ね、クイズの答えがですねいくつもあるクイズなので、答えたら隣の人に回していくというシステムで、割れた人が負けという。ちょ、もうこれね、磯野がビビりすぎてるんですよ実はね。はい、磯野苦手なんでしょこういうの。はい、もう全然いつもの磯野らしさがない。強さがない。はい、ということでね、ナーバス磯野をね、お、皆さんぜひ見ながら。え、桜学院のことですよね。桜学院もちろん、まあね、倉島と岡田がもう桜学院の知識もバッチリだということをアピールしてるんでね。え、多分なんで急にお前、ね、黙っちゃってんだ本当に。いけますか。それなら大丈夫。今は、お、磯野はね、そこの愛はね、そう、長いからね、一応。そうか、のつより長いのか。そうですよ、リノの方が先輩ですよ。貫禄あると思ったら。いやでも、ユナノも先輩ですよ。そうかそうか。じゃあじゃあちょっと、はい、じゃあのつ持って。え、はい、あ、これ回してからね。あ、じゃあ最初に皆さん立ってもらいまして、はい、最初のお題から、じゃあ簡単なところから言いますよ。はい、はい、今まで桜学院に在籍したことのあるメンバーの名前。在籍ってどういう意味で、在籍に引っかかっちゃうの。わかんない、待って、卒業生、つまり、まあ、今のメンバーと卒業生のメンバー、え、どういう意味、どっちも全部含めて全員です。え、どういう意味ですか。なんでわかんないのそれが。だから今までの桜学院のメンバーの名前誰か一人。そうです、一人ずつ言っていただきます。もし全員言えたらクリアね。え、メグも入ってるってこと。もちろん入ってます。はい、じゃあ自分の名前でもいいってことですか。もちろんいいですよ。さあさあ、その辺は駆け引きでいきましょう。これ時間は40秒で破裂しますんで、いきますよ。40秒、はい、待っていきますよ、よーい、スタート。うわー、菊池もえ、磯野リノ、お、ピンポン、のつゆなの、はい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 、え、岡田めぐみ、はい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 、さあここ、武藤あやみ、武藤あやみ、いや磯野の怖がり方がすごい。磯野、水野ゆい、水野ゆい、菊池も、菊池もやった、菊池もやった、菊池もやりました、落ち着いて、なになに、落ち着いて、今いいの言った、倉島言った、マイヤ、三好彩香、三好彩香、三好彩香言ったって、もう松井愛理、倉島頑張れ、お前は結構正しいけど、杉崎ねねちゃん、杉崎ねね、はい、え、白井咲、白井咲、さあ、わー、やばい、あー、あー、怖い、ちょっと待ってください、これね、ちょっと待って、今のユナの悪くなくない。あのね、4人中3人ぐらい悪かったですね、途中ね。倉島なんか菊池も被ってなかった。え、くず、うん、その後ちゃんと言ったの。言ってなんか、言ってない、言ってない。何あの、もう一人の司会者き、いや、あいつね、ずるいですね、言ってないでしょ。本当に言ってなかったよ、言ってなかったよね。言ってた、言ってたね、え、なんて言ったの。松井愛理ちゃん、あ、
松井愛理、うん、お前松井愛理2回ぐらい言ってないだとしたらもう最初の菊池もあが言ってたんですよ誰かそうユナのが一番最初に言ったんですよ、うん、まあいいか結構くちゃくちゃになるなこれな磯野がさもうゲームじゃないのもう本当に嫌そうでねえはい、まあ、とりあえず、まあ、あのスタッフさんにポイントは任せますんで今のねカオスをなんとか点数にしていただきたいと思いますごめんユナノちゃんごめんねなのよちなみになんか出てないやつ誰今出てなかったな日向ちゃんとあとマリナちゃんもいなかったあマリナちゃん堀内出てなかったなけどさあ皆さんぜひ告げ口してください何かの形でねさあじゃあ続いてどうしようかなはい次もじゃあそんな難しくないのいきましょうかはい、はい、現在まで発売されている桜学院のシングル曲シングルフルネームでお答えください40秒ですシングルって何ですかシングルその CD の名前を言えばいいですかもう俺桜学院とクイズやるのやだシングル曲というのはねまあなんて言うんですかシングルってなんて言いようがあるの CD の題名ってことですよね CD の題名ですねアルバムに入ってる曲はダメですアルバムのタイトルはダメです2014年の絆とかそういうのはダメです分かったじゃあいけるめぐ、はい、いきますかはいそれではいきましょうじゃあ今度は岡田から行こう岡田からこう行って向こうに渡すという感じにしましょうはい行きますよ用意スタート近づかないで回ってないであー近づかないで森先生なんか動き出したいけるかなじゃあ行くよ、はい、待ってスタートえ旅立ちの日にはいはいはい正解スクールデイズスクールデイズないです違うスクールデイズ違いますマイグラデーショントスはい正解正解夢に向かって夢に向かってまあいいでしょうメッセージメッセージないです違うお前何を言ってるんだお前はノツは一番なんか分かってそうでフレンズもあれはフレンズ一応正解ですねフレンズ正解一応ねはいフェリシュビッツさあさあまだありますよはい、マジックメロディー違います。ちょっと待って。あんた、クラシマなんつった？うわー、最悪だ。あのね、ユナさん悪くないよね。ちゃんと言った。ノツはね、一応頑張ってるの毎回ノツが食らうっていうね。ちょっと待ってマジックメロディーないですよねワンダフルジャーニーありますよねワンダフルジャーニーあるしそもそも倉島お前いけてたやべえこいつ結構ズルをすっと隠すよねこの顔ずるいよねこいつのねそういうところねさあということでじゃあ今のは倉島のミスかなうんねはいというポイントでどう岡田どうだった倉島ズルしてたやっぱりしてたな見逃すなよ、岡田が。メグちゃんとサラちゃんの失敗知ってるから。知ってるよ。いちいち知らなくていいんだ、お前は。もう毎回、お前は。じゃあ、続きましていきましょうか。準備はいけてますかね。はい、風船の方。もうどんどんね、これ、多分割れる数だけね、福井さん喜んでいただけるような。やだー。これね、してますよね。また嫌なのが被害食らうんで。でも、岡田優秀ですね。はい、じゃあ、行きましょうか。続いてはですね、どうしようかな。これ難しいです。じゃあ短めに行きます桜学院高速7か条ありますよねなんか予習済みみたいなでもそれは先生偉人たちの名前を一つずつ答えなさいなんか言えばいいってことですか先生の名前問題のために食らいついてくるのやめてもらっていいですか先生と偉人の名前言うんですかそうですだから誰が言ったかねあるでしょ7か条先生だけですか先生というかまあ偉人ですねじゃあその7か条は言わなくていいってことですね7か条の先生だけを言えばいいんですよね7か条っていう俺もう心折れそうだわいろいろごめんなさいわかりましたいやいやありがとうございます人の名前をとりあえず言えばいいんですよね人の名前ですその校則に描かれてる人の名前を言っていただきたいと思います、はい、さあ行きますよじゃあ今度のつからいこうか、はい、40秒あもっと短くしようか無理はいじゃあ行きましょうよーいスタートヘレン・ケラー先生はい小野陽子先生はい正解マリリン・モンロー先生正解ココ・シャネル先生あ正解さああと3人クリアできるかなあと3人ですよあれ沈黙のノツ沈黙のノツですどうですかヘレン・ケラー知ってるよはいねえ岡田知ってるよね知ってるやばいよ見ちゃダメ見ちゃコメントヒントはやめてくださいヒントはやめてくださいノツうわすごいお前30秒ぐらい持ち続ける気一人ではい早く考えて野口英世おじさんおじさん
野口秀夫いないおじさんですよ、スーパーレディすごい見事な見事なのつ3連発ありがとうございますねえ、ちなみに岡田知ってるんだっけ、瀬戸内寂陽先生、え、寂聴寂聴ね、え、寂聴先生と、あと誰ですか、他わかる人いる、マリリン・モンロー先生、言いましたね、言った、言った、はい、ね、倉本先生、倉本先生よおじさんじゃねえかつんだ、だから、怒られますよそんなこと言ったら、いやってそういうとこ食いついてこなくていいんだよね、あと林文子さんとかね、マザーテレサも言ってないかな、そうだ、そこ大事ですよ、さあでは まだ問題いけます、まだ風船がまだですかね、時間的にはいけるということで、じゃあじゃあどうしようかな、次の問題、じゃあもう簡単なのにして、簡単なのにする、本当に本当に、あ、じゃあもういいや、桜学院関係ないのでもいいですか、いいですよ、あ、じゃあ行きましょう、君たちの常識を測る問題、何それ、ね、やだ、都道府県の名前いきましょう、やりたいける、はい、うん、いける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 、これは上からやっていけばよくない、北海道から、え、やめてそういうの、なんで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 上からね、多分途中が途切れてるからだよ、のつん中で東北があんま分かってないとかなんで多分いや、そこは分かるけど、分かるのね、うん、よし、じゃあ行こう、岡田からね、はい、え、上からですか、だから上からじゃなくていいんですよ、え、別に何県でもいいんでしょ、そう、何県でもいいです、さあ、言える、言える、めんどくさくなっちゃうすごい、行くよ岡田、はい、よーい、スタート、愛知県、愛知県、北海道、神奈川、東京、はい、みんな沖縄、沖縄、青森、広島、磯も早い、磯もやろ、岐阜、岐阜、茨城、山形、なんやろ、熊本、あ、どうした、鹿児島、宮城、待って、もう、あれ、宮城、ちょっと磯も、磯も、磯も、ちょちょちょ、なんでなんで、なんでだよ、なんでだよ、ちょっと待って、富山、鹿児島、富山、鹿児島、鹿児島、山梨、正解、沖縄、沖縄言った、沖縄言った、沖縄言ったけど、言った、言った、あ、いやー岡田これこれ、まあ本当競馬だったら審議のマークついてますよこれ、完全にあの、わけわかんなかったですからね、途中磯野がね、ゲームから脱出するという、じゃあ、あのね、水をすごいさっきから倒しちゃってるお前さ、早くもうさ、もうもらう、もう倉島が沖縄って、なんかもうみたいなのがあるよ、私が早すぎて、今のは誰ですか、鹿児島言ったんだよね、俺途中でね、今言った、え、言ったのを倉島がまたリバね、リピ、え、メグが先、鹿児島は言いました、え、今言ったよ、いや俺どっちかが先に言ったようなね、どっちでもいいじゃん、ね、いいじゃねえか、うん、確かにね、お前ら相手にルールとかどうでもよくなってきたわ本当に、はい、はい、まだいきます、もう一問ぐらい、もうおしまいで、はい、ということで、今のでですね、ポイントとかあったんですか一応、お、ですね、まずのつ9ポイント、おお、磯野が8ポイント、イエーイ、そして、倉島9ポイント、え、うわー、え、やった、岡田が11ポイント、おお、え、おかしい、マジで、え、待って、おかしくない、おかしい、おかしい、ちょっと、サラちゃんもっとなんか不正な気がする、え、っていうか倉島しょぼかった気しますよね、え、はい、ユナのさ、2回ぐらい被害食らってるよ、だってそうそう、だからお前もっと低いはずだよ、もう本当に、まあいいでしょう、あの点数とか多分あんまどうでもいいかもしれない、わかんないけど、そうですね、うん、ちなみにですけど、一応ね、最終的にまあ今回の生放送が終わった時点で一番点数が低い人は何らかの罰ゲームがございますんでね、はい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 、その辺を皆さんちょっとあの踏まえて頑張っていただきたいと思います。さあ、続いてのねコーナーに行きたいと思いますかね、はい、はいはいはい、はい、では続いてのコーナー、じゃあみんなタイトルコールお願いしていいかい、はいはい、どうぞ、はい、続いてのコーナーは、せーの、もしもしお悩み相談室2014、さあこちらのコーナーですね、まあ、あの以前も桜学院でやったことがあるんですけれども、会場にお集まりの父兄の皆様から、はい、アンケートでお悩みをね、募集しました、それをですね、何十歳も下の生徒たちが答えるという相談をね、悩みを解決してあげるという素敵な、はいはい、コーナーでございますけれどもね、これじゃあ一人ずつ答えてい
行ってもらいたいと思います、はいはい、でもしね、顔出しが OK な方はちょっと前の方に出てきていただいてちょっと感想とかをね、僕は読み上げますけれどもちょっとそこでちょっとね、はい、皆さんの感想とかもぜひ聞きたいので、はい、さあでは早速1枚目いきたいと思います。これまずのつのじゃあ相談内容でございます。はい、はいはい、ハンドルネームインドさんかな。インドさん、インドさん、顔出しはちょっと NG の方だそうです、はい、じゃあ私読みます、最近食べ物をいっぱい食べてしまって体重がぐんぐん成長中です。お、効率的に食べ物を我慢する方法を教えてください、助けてくださいということでございましたね。相当困ってますよ。実は今ユナのお菓子我慢できなくて、食べちゃうんですよ、すっごい。そうなの、はい、全然そう見えないですけどね。そうですか、うん、細すぎるねえ。そう、なんかだってあだ名スマホだもん。横から見た。そう、横から iPhone6 か、最近は iPhone6 iPhone6 って呼ばれてる。背高いからプラスなの。そう、プラスなんですよ。なるほどね。さあ、そんなのつだったらね、なんかほんと食べ物我慢とかできそうなイメージだけど、なんでしょうね。でもなんか前、テレビでなんか3食ちゃんと食べることが大事だってなんか言っていたんですよ、それでなんかまあ3食食べてもお腹空いちゃいますよね、やっぱ、ね、どうしましょうこれは。いやいや、お前に聞いてんだろ。ないですか、逆に私はそういうの得意だよっていう。これを耳つぼとか、あ、食欲がなくなるやつ、ね、あ、暮らしもない、そんなツボ、お前そういうのもた何詳しいの、ツボとかも詳しくない、適当に言ってみた感じ。いやいや、でもこれは確か、ツボをしてみるという結構リアリティのある回答ってことでよろしいですか。あとガム食べると、いいらしいですよ。あ、ガム食べると食欲、あ、そうか、食べた気になるみたいな。おやつをフルーツにしたらいいっていうのも聞きました。なんか栄養も取れて、なんか一石二鳥みたいな感じ。結構現実的な答えだね、みんなね。え、待って待って、メグ思いついた。ちょっと怖いな、急に怖くなってきたな、なんか、青色見ると食欲がなくなるっていうじゃないですか。だからお皿の色とか部屋全体を青色にして、もう食欲をなくせばいいんじゃないですか。なるほどね。模様替えから考えるみたいな。はいはいはい、これね、じゃあ一応皆さんこれ誰がいいこと言ったかちゃんと心にちょっと留めておいてください。判定をね、後ほどしますんで。はい、今のところのつが不利な感じがしますけどね。はい、さあでは続いては磯野、はい、磯野への、相談でございます。はい、ハンドルネームししとうさん、ちょっと前の方にじゃあ今のうちに出てきてもらってもいいですか。顔出し OK ということでししとうさん、はい、急に足がすくんでますか、大丈夫ですか。岡田にいじられるのが怖いですか、大丈夫ですか。あだ名つけられそうですけれどもね。はい、ではししとうさんのお悩み先に読ませていただきます。はい、自分は就活生なのですが、わ、はい、かります、就職活動中の方でございます。面接になると緊張してしまって何も話せなくなってしまいます。結果、未だに内定をもらえてません。このままでは頑張れを聞いて出勤する毎日が遅れなくなってしまいます。皆さんなりの緊張をほぐす方法を教えてくださいという。あ、ししとうさん来てくれましたね。こんにちは。こんにちは。逆にここを見られたらまずいとかないですか、わかんないですけど。内定的に大丈夫ですね。はい、じゃあししとうさん、ちょっとぜひちょっと磯野が教えてくれるそうなんで参考にしてみてください、はい、さあどうしよう、緊張しない方法。でも桜学院はみんなライブ始まる前に背中を叩き合って緊張をほぐしたりしてます。あれね、はい、あれたまに本当に苦しそうなやついない、わかんないけど。あのさっきとか結構痛いよね。痛いです。オーガ、オーガどっち、白井、オーガです。オーガの背中叩きがすごいんだ。痛いです。ちょっとこっからなんか出てきそうになる。なんか変な音するよね、なんか叩いた音じゃないよ ね、うん、でもさ、はなちゃんが一番ね、背中の、まあね、すごい気合いんちゃだからね。たまになんか跡とかついてるんですよ。マジで？え、その背中に？手形の、はい、あ、ちょっとししとうさんがししとうさんもやられたそうな顔してますけど、まあまあ、はいはい、じゃああれをやるといいんじゃないかって磯野は思います、はい、あとゆいか誰かが人人人って書いて3回食べる、これ古くからね、手に書いてそれを食べるみたいな、はい、はいはいはい、じゃあ磯野以外でも私こんなのあるよっていう人います？
みんなでも緊張してんの実際？してますよ。あ、森先生のことを、うん、森先生のお腹をグーパンすればいい大丈夫なんですか？何お前なんでお腹のアップとかしてるんですかこれ。シシトウさんもちょっとうんうんじゃないでしょう。あ、あります。あります。あのユナのチャオガール時代にあのチャオのイベントでよくあのステージに立たせていただいたこととかあったんですけど、はいはい、その時になんかすごい緊張するって言ってたら、うん、マネージャーさんからあの周りの子と一回会ったらもう多分会うことあんまないからって言われて、だからあのもしその仕事がなんか決まんなくっても、うん、その時はもうおさらばだからだからもうやるだけやって見たらもう大丈夫だと思います。そうかそうか、もう嫌われてもいいやの精神とかね。はいはいはい、すいません、なんかこんな子供が生意気になる。すいません。急にね。そうなんですよ。さあ、シシトウさん的になんか今の中で 採用したいなってのありました？背中叩いてくれる人はいないんで。あら、あら、あの会社だと、うん、そうですね。まあ、そうか、会社でね、叩いてるの 見られたくないですもんね。うん、それか自分でこうやって、うん、あ、それか田口やってたよね、本番にね、なんかね、こう間抜けなやつね。それかなんか、あ、他に、まあ、俺もグーパンされに行くわけにもいかないので、どうですか、ね、自分でこの背中をぶつけに行く、なんか、あ、なんか壁とかにね、ポンって。不採用だそんなやつ。壁にぶつかってるぞ、あの新入社員って思う。ねえ、どうですか。じゃあ自分でぶつけに行こうと思います。そうですよね。あ、わかりました。じゃあとりあえず今の倉島のアイデアかな。はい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 。すいません、ねえ、シシトウさんはね、多分会社には通えないことになってそうな。でも頑張ってくださいね。ちょっと一応応援してあげて、その辺。じゃあ頑張ってください。ここ心の背中のなんか押してあげてよ。そう、今じゃあシシトウさん後ろ向いてもらって、後ろ向いてもらって、叩いてあげよう。空気砲、空気砲。ちょっと待って、今一言言う、いくよ、うん、歯を食いしばれ、せーの、ドン。はい、ありがとうございます。シシトウさん、ありがとうございます。ありがとうございます、はい、ありがとうございます。はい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 、はい、ね、これで受かってほしいよね。そうですね、ぜひぜひ。さあ続きまして倉島行こうかな。はいはい、倉島への質問、あ、お悩み相談は、お名前はエビ茶さん、ちょ、顔出し NG の方ですね、うん、会社にはももクロファンと知られていますが、桜系とは知られていません。、はい、今日もももクロのイベントを行くために早退したと思われています。よう偽った福江さんですねこれね。誤解されずに桜の良さを伝えるにはどうしたらいいでしょうかというね。これは結構あるあるかな、ね、うん、分かりますよね、なんとなくね。みんなもももクロ好きですよ。いや、そういう話じゃねえんだよ。お前の好き度じゃなくて、こう会社でこう桜学院を応援してるっていう、ももクロってもうね、もうみんな応援してる、なんか有名だし、ね、結構それが応援してるのが普通だけど、桜学院ってなるとちょっとこうなんかハードルが高いみたいですよ。わかんないですけど、僕はそんな風には思いませんけども。恥ずかしいなんて思いませんけどね、皆さんね。まあまあ、でも会社とかではやっぱりね、ちょっと言いづらい部分はあるのかも、上司にはね。そうですね、はい、ユナのもあれ、クラスの子に自分桜学院やってるって言いにくいですもん。あ、やっぱそうなの、うん、それなんで恥ずかしいの。いや、なんかこいつアイドルやってんだぜみたいな感じで言われるのが恥ずかしくって。あ、そうか、自分可愛いと思ってんじゃねえのみたいな風に思われるとか。そういう感じなのかな。はい、そこは恥ずかしいんだ。まあ一応倉島、これお悩み来たよ。これ難しいの来たな。いや、あの桜学院って結構グッズって、うん、であの文房具セットとかも、うん、あの、うん、出て、うん、ファイルとかもあるので、うん、ぜひ会社にそういうグッズを持ってって、うんうん、その桜学院の良さとその可愛いんだよっていうのをこう伝えてもらえれば。そう、ね、あ、なるほどね。あの、そのグッズからまず安全な場所から入るというか、そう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 、真面目なグッズから入る。いきなりなんかすごいなんかフラッグとか持ってくと、うん、なんかどうしたって思われちゃいそうだから。なんかそう、安全なシャーペンとか、うん、そこら辺から持っていけば、はいはいはい、なんかももクロじゃなくなったみたいに思われる。そうかそうか、徐々に刷り込んでいくみたいなね。徐々に、はいはい、他にいいアイデアある人いますか。でも今もグッズ、うん、たまにつけてますよ。いや、お前はいいだろ別に。お前はどう、お前もなんか恥ずかしい部分あるわけ、その自分が桜学院って。でも逆に今は自分から、うん、なんか最近このアイドルにハマってるんだよねとか友達に言います。へー、すっごい言います、しつこくぐらい言います。そうなんだ。はい、もうじゃあその人はどうしたらいいの、しつこく言った方がいいの。
しつこく言った方がいいと思います。エビちゃんさん的には、ももクロ、うん、結構、うん、あのその月ごとぐらいに、うん、なんか気になるアイドルさんが変わるんですよ。あ、なるほど、なるほど。結構変わるね。それで、ね、わざわざ、うん、友達とかに言いに行きます。今もう誰々ちゃん可愛いんだけどとかもずっと言ってます。それいいじゃん。だから徐々にさ、あの刺激の少ないアイドルを、今月はなんとか、今月はなんとか、今月は桜学院って言って、そっから桜学院ずっと続けるみたいな。あ、そうですね。ね、いいですね。徐々にね、まあ、文房具もそうですけれども、そういう作戦っていうのはあるかもしれませんね。さあ、じゃあラスト1個、岡田の、こちらでございます。はい、いきます。あ、こちらも顔出し NG の愛のおじさんからです。はい、そうね、シンプルですよ。10歳になる姪っ子の誕生日プレゼントは何がいいと思いますかという、これはいい質問。これこそこの子たちに聞いた方がいい。そうだ、うん、愛のおじさん。はい、リグは10歳の時は確かお母さんっていうかママとパパから、うん、何もらったんだっけ。何もらったの。お前最近じゃねえかそれお前、ね、確かあのバレエのシューズもらった気がする。あ、バレエ、お前そういう感じなんだ、バレエとかね。あ、でも、あ、でも、うん、あの漫画買ってもらいました、10冊ぐらい。あ、漫画って嬉しいもんなの君たち的には。さらちゃんは特に嬉しいと思います。嬉、うんうん、しい。倉島は漫画が好きなんだ。大好き。あの、それか、うん、あの石垣レプリカ皆さんどうですか。いらない、いらない。ちょっと待ってください。10歳の娘に石垣レプリカあげなきゃいけないですか。この人は石垣レプリカってのはその桜学院祭でね、あの、うん、岡田がこんなグッズいいかなみたいなことを言ってた、うん、あの石垣の形をした、何ですかあれは、物ですね。模型、模型です。石垣の模型です。あのそれをあげれば、あの歴史の勉強にもなるし、あの遺跡二丁だと思います。いやいや、城乗っけてほしいわ。できればね、石垣だけじゃなくて。なるほどね、はい。じゃあ他にちょっと、じゃあわ、私は倉島は漫画、他には何かありますか。はい、はい。あ、じゃあのつと10歳とかになると、うん、多分なんか女の子ですよね、うん、女の子とかだと多分お母さんの真似してメイクとかしたくなると思うんですよ多分。あ、そう、だからリップとか、うん、子供用の今すごくいっぱいあるじゃないですか、キラキラしたやつ、はい、うん、そういうのあげたら喜んでもらえるんじゃないかなって思います。子供用のリップとかね、うん、ちっちゃいのありますよ。え、ちっちゃい、ちっちゃいリップあります。あ、そういう子供用の、あ、それも嬉しいんだ、そんぐらいの子がもらって、うんうん。あとのリカちゃんもらいました。リカちゃん、リカちゃん、ゆなの HGS。 やっほー。あー、そうだ、出た出た。のあの実は、うん、昔まで家に20体ぐらいリカちゃんいたんですよ。20体、それで遊んでました。すごい髪の毛とかやるのが楽しかったです。なるほどね、それも結構リアルに参考になりますよね。はい、20体とお前が一人で遊んでるわけですか。そうです。大丈夫、お友達大丈夫です。いたんですか。大丈夫ですか。いや、いますよ。いますよね。はい、ちょっと心配にさせないでください。さあ、ということで、じゃあみんなのね、答えが揃いましたけれども、じゃあ皆さんにちょっと拍手で判定してもらいましょうか。はい、じゃあ、まあ、全体の総合点で評価していただきたいと思います。これを1位だった人には10ポイント差し上げます。そしてビリだった人はマイナス10ポイントという形にさせていただきたいと思います。まず、じゃあ行きますよ。のつが良かったという人拍手。ありがとうございます。はい、続きまして磯野が良かったという人拍手。お、これは結構多いかな、どうですかね。続いて倉島が良かったという人拍手。お、多いかな。そして岡田が良かったという人。わあ、難しいところだな。どうでしょうね。1位は同点じゃない。同点ではない。あの、あの上位チーム下位チームって感じました。ね、まあいいや、倉島さら優勝。倉島がなんか一番こう真面目に答えてる感じがしましたね。で、ビリは僕のじゃあ独断でいきますよ。今の聞いた感じでのつでございます。イエーイ。いや、5ポイントあげようか。どういうこと。あげない方がいい、あげない方がいい。恵んでくれんの、5ポイントね。はい、さあ、ということでございまして。すごいね、やさぐれてますけれども、一応ポイントを発表したいと思います。まず、岡田が21ポイント。
おお、そして倉島19ポイント。おお、あれ岡田21ポイントもなさそうだな、なんでだろう、ね、まあいいや、磯野8ポイント、はい、そしてのつがなんとマイナス1ポイントということで罰ゲームはのつゆなのそしてちょっと待って、納得いかない、風船は絶対リノンが悪い違うよ、まあね、もう十分罰ゲーム食らってんのにね、のつね風船爆発してね、そして、まあ、これ岡田は11ポイントですかね、これね多分ね、あの最後10ポイント加わったのは倉島だけなんでね、うん、はい、なので優勝は19ポイントの倉島、やったはい、では倉島にはですねプレゼントが、優勝のプレゼントがありますよ、いい、はい、こちらでございます、いいな、はい、いいな、ありがとうございます、はいはいはい、いいな、こちらね、ニコニコのキャラクター、ニコニコ本社ね、キャラクターですよ、サラちゃん、こけし持ってなくていいの？ね、うん、いいの、大丈夫、こけしまサラにね、うん、新たなキャラクターを持っていただいて、髪の毛入ってるえ、これテレビのアンテナでしょはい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 テレビのアンテナだよ、お前、はい、すいませんね、これあのアンテナショップで買えるそうなんで、ぜひあのね、倉島と同じ感じで、じゃあサラちゃんとお揃いだね、ね、みんなも買おうかな、はい、ということでですねごめんなさいね、そろそろエンディングになりまして、はい、罰ゲームはちょっとこの後、やるんですか、です罰ゲームはございますはい、ということでね、もうあのコーナー今のが最後なんですけれども、はい、皆さん今日の番組を振り返ってみてどうでしたか、うん、どうだった、サラは初めてのなんかこニコニコ動画だし、あと、うん、もしもしの悩み相談室も、うん、初めてで、なんか最初はなんか見たことはあったんですけど、うん、なんか実際どういう感じなのかなってずっと思ったんですけど、うん、なんか最初ユナナちゃんが言ったみたいに、うん、の福井さんと直接なんか喋れたりする機会が少ないので、うん、すごい楽しかったです、はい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 、でもすごい感想もねみんなからこう届いていて、はい、うん、さあということで他にありますか、なんか感想、今日の感想は磯野とかどうだった、でもやっぱりサラちゃんと同じような感じなんですけど、うん、福井さんとこうやって話す機会ができるのもすごい嬉しいし、うん、なんか福井さんの悩みとか聞けるのもなんか楽しいです、そうですね、うんうん、大人の悩みとかあんまり相談されないのでそうですねそりゃしませんよ、磯野に大人の悩みはなんか楽しかったです、風船以外はね、皆さんいろいろ考えていただいてきましてありがとうございました、そしてですね最後にもう一度10月22日にリリースされたハートの地球についてね、星です、星です、星です、あ俺は先生が罰ゲームすればいいのに、ね、それがいい、それがいい、やばいやばいやばい、そうだよ、森先生やった方がいいと思う、これどう、これもそう、いやいやもうほんとね、いろいろカロリー消費しすぎてね、台本そのまま読んじゃってすいません、ハートの星ね、これおすすめポイントはい、やばいなこれ、コメントこれ怖えな、これ今日はこれ森先生ちゃんと振り人って、罰ゲームだって、罰ゲーム、いやいやいいですよ、もううわー、はい、じゃあ振り人覚えてます、今日疲れてるねじゃないですよ、ほんはい、じゃあちょっとなんかおすすめポイント倉島じゃあるのかな、はい、うん、今回は DVD シングルということで特に PV に力を入れてるんですよ、うん、でいつもはライブとかでも制服を着てるんですけど、今回はちょっと森ガールっぽい ね、ちょっと可愛い衣装を着てるのでそこに注目して見てもらいたいです、なるほどなるほどね、そちらの方もね、はい、注目して、見ていただきたいと思います、さあということでね、もう時間が残り少なくなってきたんですけれども、これ、はい、いいですね、この環境ね、嬉しいですね、こうニコニコ本社からここで公開授業とかやってもいいんじゃないの、わかんないけど、やりたい、やりたい、めっちゃやりたい、公開授業って、まあ、まあすごい大勢皆さん来てくれるようにな、うんうん、なってましたけど、あれ見てもらいたいですもんね、もっとね、そうですね、もうひどいんですから、え、そんなことないですよ、向こう側の皆さん見たことない方もいると思いますけれども、ぜひちょっとそちらの方もね今後とも仲良くさせていただきたいと思いますね、メグの知ってる知ってるが皆さんに聞いてもらえるんですよね、はい、そうですね、ぜひぜひその辺をね、はい、さあということでこの後なんですが、先ほど最下位になったのつに、罰ゲームを用意しています、その模様はプレミアム会員限定で、お届けしますので、こちらの方もお楽しみ
すごいですね。森先生もやるんですよ、ね、森先生もやるんだよ。それは考え、それちょっとさ、やろやろ、ほらほら、じゃあ分かりました、分かりました。はい、ということで、まあ、とりあえずじゃあ本放送は本当に皆さんご覧いただきましてありがとうございました。またお会いいたしましょう。皆さんありがとうございました。ありがとうございました。バイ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 